大丈夫？眠いね。怖い眠いね。おとなしいね、あなた。落ちるよ。大丈夫だよ、ちょっと。チュパお腹すいた？ご飯？チュパご飯？ご飯食べる？首かしげちゃったの？チュパご飯食べる？お腹すいたね。ちょっと待っててね、今ふやかし中だからね、チュブ。